で、まず次にこのオクラ、オクラは少しこう切り分けていきます。このように切り分けていきます。で、こういうちょっとね先がついてない不要な部分とかは切り落としてシャープさを出していきましょう。そしてオクラみたいな茎や太いものは必ずナイフで刺す部分を細くして、フローラルフォームへのダメージを少なくします。はい、このような形になります。次にこの残ったオクラを刺していきます。この残ったオクラももちろんね刺し口は細くして刺しましょう。なんかオクラでこう流れるようなフォルムが出来上がったのが分かりますか？まあ、そういうフォルムの上にかぼちゃが乗った感じですね。で、次にこう手まりそをねこの間に入れていきます。はい、このような感じになりました。少しかぼちゃが浮いてきたから戻しましょう。 では次にこちらのヒペリカムを入れていきます。そして、このニューサイランを半分にね裂いて、この間にね少しこう変化をつけていきます。ここをまずねホチキスで留めます。先はこういう U ピンでね止めていきましょう。
で小さめのものを後ろ側にも一つ作っておきましょうね。ちょっとアレンジが深くなって見えます。はい、こちらで完成です。はい、こちらのかぼちゃのアレンジメントはいかがだったでしょうか。結構こう最後に入れた乳細卵でかっこよくなってますよね。そしてかなり重いんですけれど、バランスはものすごくいいです。こういうアレンジを作る場合は、こういう重いかぼちゃなんかはしっかり留めるということと、もちろんこうバランスをね、しっかり取るということ、そして最初に言いましたけど、こういう大きいものの場合、最初に差し引きをちょっとずらすということ、このあたりがポイントになってくるんではないでしょうか。ではですね、また次回、今度は何にチャレンジをね、しようかなと思っているんですけれども、もしね、なんかチャレンジしてほしい課題とかあったら、ブログの方でも、こちらの YouTube のコメント欄でもいただけたら、考えております。ではね、また次回お会いしましょう。See you next time! 皆さん、チャンネル登録よろしくお願いします。